今回の言葉は「もげる」昨。ゆうべカラオケ歌うたんじゃけどもげてしもうた。岡山弁で「もげる」というのは取れるという意味ではなく音程が外れるという意味です。この場合、ゆうべカラオケを歌って音程が外れてしまったという意味になりますね。 ゆうべカラオケ歌うたんじゃけど、もげてしもうたがんな、ちゅう感じかな。ゆうべカラオケ行ったんじゃけど、もげてしもうたんよ。恥ずかしかったわ。